皆さんこんにちは、ビーレジェンド大林です。今回はトレーニングの解説ということで、ダンベルショルダープレスなんですが、ニュートラルグリップダンベルショルダープレスということで、手のひらが向かい合わせになるような持ち方でやっていくショルダープレスを紹介していきます。通常ショルダープレスと言いますと、こういう感じ、手のひらを正面に向けた状態でやっていくっていうのが一般的だと思うんですけども、まあもちろんね、このやり方でもすごい効果的ですし、これでね効いてるっていう方は全然そのままやっていただいていいんですが、このやり方だと肩への負担が大きくなりがちなんですね。インピンジメントって言いますけども、肩のインナーマッスルを特に一番下げたところで挟んでしまって痛めやすいということがあります。特にね、30代40代ぐらいを超えてくると、まあ、40肩50肩って言ったりしますけども、トレーニングをしていなくても肩を痛めてしまう方って結構たくさん出てきます。で、私も実は両肩負傷してまして、油断するとですね、かなり違和感とか痛みが出やすくなってしまうので、そういう方におすすめなのがニュートラルグリップでやるパターンのショルダープレスになります。ニュートラルグリップにしていただくことで、一番下に下ろした時にインピンジメント、インナーマッスルを挟んでしまって痛みが出るということが起こりにくくなるので、肩に不安がある方っていうのはこのやり方を採用してみるとストレスなくねできるかもしれないので、ぜひぜひやってみてください。で、やり方なんですけども、まあ、ベンチに座っていただいたら、ニュートラルグリップで持っていただいて、まあ、手の幅は、まあ、普通に脇を締めていただければ、もうその幅でやっていただいて大丈夫です。疲れてくるとちょっとね脇が空いてきてしまうので、脇が空けば空くほど肩への負担がね大きくなりますので、しっかり肩を締めた状態で自然にダンベルが来る位置手幅でやるようにしてください。でもあとは普通のショルダープレスと同じで、上げて下ろして、上げて下ろしてというふうにやっていきます。で、注意点なんですけども、疲れてくると腰をね反ってしまったりして、大胸筋の力を使って上げてしまう方がいらっしゃいます。で、特にニュートラルグリップにすると大胸筋の上部の力を使いやすくもなってしまうので、重量は使えるかもしれませんが、その分肩は鍛えづらくなってしまうので、肩をしっかり鍛えたいんであれば腹筋にグッと力を入れて、しっかり背中がベタッとベンチについた状態で感じでやるようにしてみてください。はい、では今回はですね、ダンベルを使ったニュートラルグリップショルダープレスを紹介させていただきました。他にも知りたい種目があればコメントよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。さよなら。